お、金太ちゃん、どうもどうもどうも、しばらくでした。ご無沙汰しました。かわいいね、相変わらずね。どうもどうも、鏡五郎です。よろしくお願いします。あんないい子、なぜ泣かしたと。これはね、男のね、女性に対する詫び歌というか、幸せにできなくてごめんねっていう、そういう懺悔歌なんですけどもね、今時珍しい4行詞なんですよ。そしてテンポもね、60っていうか、演歌でも非常に遅いテンポでね、でもね、今までの女歌からコロッと変わってね、男臭い歌い方も男臭く歌ってますのでね、ちょっと皆さんには新鮮に感じるんじゃないかと思う、そんな作品なんですね。はい、まあ、この歌はですね、やはり主人公になりきって歌うっていうのが大事だと思うんですよね。そして前半は、まあ、自分に聞かせるように歌って、4行詞ですから3行目の山を上げるところは思い切って歌うんですけども、そのサビもあまり最初から持っていくと後半のサビが効かないので、サビっていうのは皆さんどの歌もそうなんですけども、サビがこう10あるとしたら5ぐらいまで抑え気味のサビで後半に持ってくる、そうすると非常にいい歌になると思います。そして僕はカラオケの皆さんによく癖なんですけど、歌が終わったらパッとマイク外す人がいるんですけど、もったいないですね。歌ってのは必ず終わってからの余韻が大事ですから、すぐには離さずにしばらく口につけてるような、そんな感じがいいと思いますね。鏡五郎からのアドバイスはそんな感じだと思います。はい、これはもうね、もう50年近く前に遡るんですけども、私がついた船村先生の校庭で滝登先生に指導されたんですけど、決してね、こうまっすぐ立ってはね、演歌は歌えないですね。非常に細やかなフレーズといいますか、格子回しをね、要求されるもんですからね、どうしてもこう前かがみになってこう拳やらないとつったんぱぱままじゃできないですね。ですから冠二郎さんもそうなんですけど、皆さんね、やっぱり前かがみになるのは滝登先生に指導されたそのあれがあると思うんですよね。やっぱこの方が出しやすいですね。ですから自然に前かがみになって、今ではもう前かがみの五郎って言われておりますけど、時々しゃがんだり伸びたりしますけども鏡五郎の由来でございます。そんなところでございます。はい、今はもう夏ですからね、やっぱり僕はね、日本酒が好きでね、特に冷酒が好きなんですよ。で、氷締めにした冷酒がいいんですよね。だ、それがあるとなんかご機嫌でね、特に竹でね、飲ませてくれる酒があればもっといいんですけども、そういう日本酒のそういう氷締めで飲む酒がやっぱり嬉しいですね。これはね、刺身があってね、そんな感じですね。読ませていただきます。こんにちは、いつも五郎さんの歌を楽しんでおります。さて、五郎さんに相談があります。今年から町内会の副会長になり、また地域の活動など人前で話す機会が増えました。しかし私はどうしても人前で話すことが苦手です。五郎さんはじめ歌手の皆さんのように楽しく、なおかつしっかりと周りの人に話を聞かせるように話すにはどうしたらよいのでしょうか。教えてください。よろしくお願いします。そうですね、歌手としてもまあ難しいんですけども、僕の長年の経験ではね、全体に遠くを見て喋ろうと思うと非常に緊張が増しますのでね、ごく目の前にいる身近な人に喋りかけるような雰囲気で喋ると非常に楽ですね。ちなみに鏡五郎の場合はハンカチをこう投げる、それだけでもね、お客さんとのこの接点ができるんですけどね、できるだけ前の 2,3 列前の人と近所の方と喋ってる雰囲気で喋ると硬くならないですね。で、笑うときは奥歯を噛むと自然に笑い顔ができるんですよ。噛むとね、奥歯を噛むとこうして笑うと、そんな感じでね、とにかく前の方と喋る、ね、全部に聞かせようとすると緊張感が走りますので、そういう身近な方と喋ってる感じで、いや、こんにちは、おっちゃんどうしてるってな感じで喋るとそれが広がっていきますから、僕はそう思ってやっております。はい、鏡五郎、今まで女歌が中心だったんですけども、ここでガラッと方向転換しまして、男臭い昭和、30年40年代のようなそんな雰囲気の作品ができました。また新生鏡五郎も見てください。そして男性の方はぜひこの歌を歌っていただきたいと思います。4行詞の、そしてテンポの遅い、歌いやすい歌ですのでね、鏡五郎の涙月、応援よろしくお願いいたします。
ありがとうございました。